スタート。さあ今週も焼け橋に国際交流村で開催されております JFTC のジャパンファイナルの様子をですね皆さんにお伝えしていこうということですけど、すごい迫力。暑い。うわ、暑いっすね。気温もだいぶ下がってますけども、もう汗をかくぐらいの熱気が、熱気がすごい、はい、ありますが、まあ僕らだけでわだこだ言ってても離れてしまう。さあ先週に引き続きこの方をお呼びしたいと思います。スノッチー。はい、どうもー。どこ見てるんですか。お尻。すいません、ちょっと、カメラに慣れてないもんです。嘘だ、慣れてるからこそのボケでしょ。全然ちょっとよく分かんない。上がる器用だ。メディアのルールが分からない。いや、もう分かってるでしょ。さあ、スノッチ、改めてなんですが、はい、JSTC って何なんですか。そうですね、これはジャパンスーパートレジャンピオンシップというですね、ジムニーの日本一の、ジムニー乗りを決める、レースなんですけれども、今日はそれの、最終決戦ですね。まあ、今季ずっと、戦ってきてポイントの高い選手が、まあ、集まって、まあ、日本一の、ジムニー乗りを決めるというレースになります。ノーマルクラスとプロトクラスがあって、今回は今走ってるのはノーマルプロトですね。なるほど、はい、そうです。全員おかしいっすよね。まあおかしい、半端じゃない表現が、ね、あってるか分かりませんけども、まあそうですね、ジムニーの、まあ、レースは、まあ、もちろんなんですけども、この走破性、走破性ね、まあ、そこの部分で、ね、なるほど。ジムニーはすごい、やっぱり軽自動車であっても普通車でもすごいんですよね。いや、欲しくなっちゃうな。あ、欲しくなったらどうすればいいですか。それは何回も言ってますけども、エルズステージ、エルズステージに行っていただければ、ね、もうジムニーに、でもおいくらですか。もう金額はもうマックスで。マックス出た。早くもマックスが出たということで、今週も始めましょうか、はい、それでは車遊びマックス。車遊びコンセプトプログラム、車遊びマックス。この番組は N ズステージグループとご覧の各社の提供でお送りします。さまざまな車遊びを通じ、魅力あるカーライフを提案する車遊びマックス、ナビゲーターの山本大地です。今週も先日開催されました JSTC ジャパンファイナルの模様をリポート。ジムニーユーザーはもちろん、ジムニーが気になるあなたのために、ジムニーの素晴らしさ、楽しさをお届けいたします。レースに参加されるのは何回目ですか。2年ぐらい前から大会には出させてもらって、主人が先に始めまして、3年ぐらい前に、はあ、それで同じ趣味で行けば、家族円満に行けるかな。車遊びマックスではノーマルクラス女性で唯一のファイナリスト、高橋真子選手に注目。実は夫婦でエントリーの高橋選手、インタビュー中旦那さんが堂々のトップタイムを叩き出す嬉しいハプニングが。引いてきちゃって、どっちにするって。あ、お父さん、お父さん、お父さん、どいいですか、お父さん。お父さん、お父さん、すいません、旦那さんが言ってる時に。そうなんです。やっぱ旦那さんはもう長いですか、歴は。そうです、3年ぐらいですかね。でも骨髄をしてですね、骨を1本取りまして、そうなんです、あばら骨を。だからもう精神を。あ、出てきました。お、トップタイム。よかったです。トップタイムですよ、旦那さん。そうですね、本当にね、多分生きる喜びを感じてると思います。トップタイムを記録した高橋光雄選手、しかし残すはポイント上位の3選手。果たして結果はいかに。カーナンバー3、梅原選手、タイムは41秒40。さあ、ただいまトップタイムは40秒60で高橋光雄選手。さあ、ここから速くなってきますよ。ゼッケン2番、山崎瑛太選手、ワーカースレグル。カーナンバー2、山崎選手、なかなかのドライビングテクニックで攻める。これは分からない。さあ、タイムは40秒86、 0.26 秒の差で暫定第2位。最後、そしていよいよ JSTC ランキング1位。
前田選手のスタートです。車遊びコンシェルジュ総さん、こちらはホイールですね、はい、そうですね、こちらアルミホイールメーカーレイズさん、今日は福地さんが、お越しいただいてます。はい、レイズの福地と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。福地さん、こちらもうかっこいいデザインですよね。こちらどういった特徴があるんですか。はい、軽量っていうのが売りですね。で、ジムニーホイールで今のところ単造で出しているというのはうちのそのレイズだけっていうところで、はい、軽いっていうのはどういった利点があるんですか。はい、軽いと、まあ、車 の, その走る止まる曲がる、まあ、あとはその燃費にも貢献してくるんで、はい、非常に重要なところだと思ってます。燃費もいいっていうのは嬉しいですし、やっぱりランナーも軽いシューズ履いた方がこう小回りが効くのと、はい、しかも N ズさん限定のモデルがあると。そうなんです。ああ、こちらですね、はい、おお、びっくりしました。軽い軽いですよね。これめっちゃ軽いですよ、ね、こんな軽いホイールが。軽いですね。世界一軽いですから今のところ。世界一ですよ。世界一、世界一軽い、はい、しかも単造なんで、はい、あの剛性も強度も、はい、強度も優れてると。これ何キロぐらいですか。で 4.8 キロです、ね、僕あのすみません、私事なんですが、はい、去年子供生まれまして、はい、赤ちゃんと同じぐらい。おめでとうございます。いやいや、すみません、そういうしかないですよね。あのご祝儀待ってますんでよろしくお願いします。本当それぐらい軽いなと思いますし、これデザイン と,、はい、あと大きさも。そうですね、サイズ、リム幅も今回 6.5J っていう、特別なサイズを作ったんで、このサイズは今のところエンズステージさんだけの1000倍サイズです。うわー、エンズステージで購入も、はい、取り付けも全然できます。おすすめでございます。佐藤、はい、さん、じゃあこれをつけたら、はい、もう軽さマックスですね。出ました、ね、軽さマックス。JSTC ジャパンファイナルノーマルクラス、残すは1台のスタートのみとなりました。ノーマルクラスランキング1位、前田選手がスタート。シリーズ後半戦2連勝のままファイナルに堂々の登場。絶好調のドライビングは果たしてトップタイムを上回ることができるのか。勢い余ってのオーバーラン、ここで高橋光雄選手の優勝が決まりました。最終リザルトはご覧の通り。いやー、しかし分かってはいるものの、ジムニーのポテンシャルは何度見ても驚かせてくれます。これから本格的な冬を迎える東北にはジムニーがぴったりなのかもしれませんね。それではノーマルクラス優勝の高橋選手にお話を伺いましょう。さあ、ノーマルクラスの優勝者に来ていただきました。おめでとうございます。ありがとうございます。今日なんとですね、僕があの今回こう言って女性のこう参加者の方にインタビューしてたら、そのインタビュー中に旦那さんが優勝決まったという。あの盛り上がっているところは気づきません気づいていただきました、はい、だからちょうど奥様とインタビュー盛り上がって、あ、今旦那さんがゴールしたんですみたいになりまして。そうですね、でも奥さんも頑張りましたので本当に。そうですよ、女性として本当かっこいい走りだなと、はい、奥様からお話を伺ったんですが、病気をこう克服してレースに臨んだという。あ、そうですね、やっぱり仕事だけじゃなく趣味を持つことがいいことだと思います。やっぱりズバリ勝因は趣味ですちょっと照れたんですね今ちょっと裏で話してた感じよりはちょっと照れたんですけど、はい、ズバリ勝因は、うん、やっぱり力まなかったことですかね。ちょっとそこは言ってくださいよね奥様ね。家族愛とか言ってますよねなんか奥様に催促されて言ってるみたいな、はい、妻と家族の愛で勝ち取りました。ちょっとなんか言わされた感ありますけどでも本当にそうですよね、はい、支えがないとできないという、はい、あと理解と、はい、じゃあ改めてジムニーの良さっていう魅力は。そうですね、あの乗るまではやっぱスポーツタイプとか乗ってたんですけど、このジムニーの大会見てからすごい欲しくなって、妻にあの子供たちが大きくなって買っていいよって言われてから買ったんですけど、すっかりハマりましたね同じ23とかでも同じ車はなかなかないので、やっぱり自分に合ったパーツとかいろんなのを変えてアドバイスもらってみんなと一緒に練習して、それが本当に面白いです。本当にエキスパートの、あの早い人
たちと喋る機会なかったんですけど、こうやってやっぱジムニーでつながっていろんなアドバイスもらって、本当にいい車っていうか広がる輪だと思います。素晴らしい。ジムニーを通して家族も円満、そしてジムニーを通していろんな人とつながれたという。そうですね、ありがとうございます家族に感謝、仲間に感謝、そこにはジムニーがありました。ジムニーとは愛。何度も言わせてください、愛ですよ愛。ジムニーにはとっても深い魅力があるんです。あなたのカーライフを豊かにするジムニー、そんな選択はいかがですか。カーライフに新たな楽しみを提案する発信基地、車遊びコンセプトパークが盛岡にオープン。岩手初、キャンピングカーのレンタルやキャンピングカーの販売はもちろん、アメリカナンバーワンシェアを誇るポラリスの ATV、 そしてキャンピンググッズからフィッシングツールまで車遊びをトータルでサポート。あなたのライフスタイルに合わせた車遊びをご提案します。ということで、次週は盛岡にオープンしたばかりのカーライフに新たな楽しみを提案する発信基地、車遊びコンセプトパークに潜入調査。レンタルされるキャンピングカーのラインナップはもちろん、車遊びをトータルでサポートする話題のアイテムを緊急特集しちゃいます。アウトドアファンの皆さんは要チェック、お楽しみに。ゆうきたもんのジムニーに乗りたいんだもん。アンダーエイジたもんちゃんが憧れのジムニー乗りを目指し、好みのカスタムを見つけるこのコーナー。本日は JSTC ジャパンファイナルノーマルクラス優勝、高橋光雄さんの生かしたジムニーをご紹介します。ジムニー熱いです。そしてその熱い戦いでノーマルクラスで勝った車、こちらにございます。チャンピオンの高橋さんでございます。おめでとうございます。ありがとうございます。いやー、ほんとすごい走りで僕も興奮しましたけども、まあ早速カスタムしたポイントを教えてください。最近はこのボンネットのゴールドフレーバーを吹いたところですかね。あー、このボンネット、あ、これはあのかっこいいからっていう、そういう理由ですか。とにかく速い人の車はかっこいいんで、速い人の車はかっこいいんで。やっぱそうなんですね。車遊びコンセプトプログラム、車遊びマーク、次回もお楽しみに。